アラスカの奥地に存在するハープという施設、実は恐ろしい秘密が隠されていると言われています。一部の人々は、ハープが天候を自由に操り、嵐や洪水、さらには地震まで引き起こすと信じています。ハイチ地震やハリケーンカトリーナ、これらは本当に自然災害だったのでしょうか。さらに恐ろしいのは、ハープが人々の心を操ることができるという噂。遠隔から脳に影響を与え、思考や行動をコントロールできると言われています。これが現実なら、私たちの生活は完全に見えない力に支配されているかもしれません。しかし、これらの話には科学的な証拠はありません。信じるか信じないかは、あなた次第です。